今日の紹介は、これ、ね、前回7つ入りのやつを買ったゲームポケットのギャラクシアンだったんですけど、つかなかったので、電池を入れてもつかなかったので、これを今から中を開けて掃除をして治るかどうかやってみたいと思います。はい、それではね、これを開けていきます。よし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 。これもね、結構ね、錆びとったんでね、よいしょ。これもね、綺麗に、ちょっと、取らんにけ、錆びがね、よいしょ。じゃあね、多分ね、液漏れでね、あれなので、ちょっと開けていきたいと思います。はい、中を開けました。これかな？これに当たっとんかな？ちょっと中をきれいにして。あと、ここね、ここ。もしやりすぎると。ここもなんか錆びとるっていうか。全体が錆び上げてる。全体が錆び上げてるね、これ。この中とかね。わ、危ねえ。ここも。これ割れてない？大丈夫これ。溶けてない？これ。気のせいかな。よいしょ。よいしょ。トランスジェンダー焦げてね。ここも基板がよいしょ。はい。線とかね、いろいろ変えたんですが、見てください。つきました。よかった。治った。でも、ちょっとね、ここ、かけとったんでね、ちょっと線でなんか、あれなんで、動くか。動く。やった。動く。やった。治りました、1個。やった。動きました。よかった。治った。遊べます。やった。よかった。中とかもね、コンデンサーとかも変えようか思ったんですが、線と基板がちょっとね、あれなんでね、ちょっとこれで剥がれとったんで、こういうのでね、つなげてやったらいけました。
なんだこれ。バグってるよ。次行ったんかな。よっしゃ。ボタンも効く。よっしゃ。よかった、治りました。ということで、ギャラクシアンの修理をしてみました。